ここで終わらせないと帰れないわ。帰ってもいいんだけど、今日帰ったら明日600万円だったらどう。そんなないですで、お世話になった先生だから、女だから逃げることもできないわけ。作ってくれたから僕は出るもんな。先生、この人がいなかったら僕は理学教師になれたらしい。こんな人生歩めたから。だから選択肢はもうない。やるしかないわ。多分やるしかないからやったと思う。で、どうやって一日でこれを終わらすか。学会の準備っていうのはね、まあ3ヶ月ぐらいだったんだよね。九州学会、全国学会になって。で、そんな中で学会指導も作らなきゃいけないでしょ。で、ドクターの学会でも発表したのが白山監督とかね、日本リハビリテーション医学研究会っていうドクターの研究会だったんだけど、そこでも発表しようと。おお、終わりました。お前、俺恥かかすなよ。終わりました。スライド作りだとかさ、したこともないのにさ、誰に聞きようもないしさ、調べてさ、で、スライドを作ってくれる業者に、写真屋さんにお願いして、こんな昔はね、こんなフィルムを、こんな差し入れを、こんな型紙なんだよ、それにフィルムを入れてもらって、確認しながら、これをカシャカシャカシャって残りするっていうわけで、そんな時代じゃない。パソコンでパパって作れる時代じゃない。何歳？ちょうど一周ぐらいの経営部学会で最初発表したのが3年目だった。だからその頃は、まあ、3年目になったらみんな学会で発表させるっていうルールを決めて、みんな学会で発表させてきたら、だからみんなの力がついてるね。だからそういう日常業務の中で学会を準備させる。当然その頃ミスさんは果実のサッカー部の手が抜けないチームと鹿児島高専と兵庫チーム全部一人でやってたんで、3年目に神村学園の鹿児島女子高校に行きました。で、大町が鹿児島工業部、鹿児島工業部に行きました。まあ27日、まあそれ一人でやってたんですね。27日ぐらいの頃になりましたね。どうですか。できてないんだろうね。やろうとしてないのか、やってないのか。多分任されてることでやってないのがたくさんあるね。カルテレーションするとですね。でもやりますって思うでしょ。でもまたやらないでしょ。死んだからと思うけど、なんで自分が弱いからですよ。なんでかね。たぶん君らがこうなりたい、12年にしてもどういうふうにしてもらう。